ポショップもそう、井上です。今回は BSS 水のプロ公式ナイアッシュグラブ刃が修理前ですね、アップしていきたいと思います。やっとですね、グラブが預けられるっていう形で、この際にですね、しっかり直していきたいっていう形で、前列交換、そしてグリスの交換。で、中入りましたら、開けてみてですね、ゴムのりの交換等もですね、していきたいと思います。こちらのグラブ、よく使っておりますので、クリーニングとメンテナンスの方も、施しまして、安心してですね、お使いできる、グラブに直していきたいと思います。ではまたですね、出来上がり次第アップしていきたいと思います。ではこちら以上です。ありがとうございました。